私の憧れの人。その人はレスラー。気高く華麗な伝説のレスラー。神風ローズ。どんなにハードな試合でも、決して諦めず、あくまで美しく戦う彼女の姿に、幼い日の私は、何度も勇気づけられた。彼女は死闘の末、バラのように美しく散ってしまったけど、でも、永遠に私のスーパースター。そして今、私はリングに立とうとしている。彼女の姿を求めて、彼女の娘と戦うために。麗子日の本、待っていなさい。
今一歩力及ばぬか。だが忠告させてもらう。ランブルローズ、貴様が考えているようなものではない。今すぐに棄権しろ。忍者だかなんだか知らないけど、冗談はその格好だけにしたら。貴様は狙われている。命が惜しくば去るのだ。せっかくのご忠告だけど、テキサス女は命令されるのが大嫌いなの。ならばこれ以上言うまい。だが夢油断せぬことだ。ええ、せいぜい覚えとくわ。優勝するまではね。あなた、とても強い人。私、あなた、倒す。やれるもんならやってみな。何？あなた、私の羊より立派なお乳。だったら何なのよ。とにかくかかってきな。だらけ。何なのこの試合。ハロー、カウガール。いいざまね。お似合いよ。あいしょ。あんた、こんなとこで何やってんのよ。あんたをぶっ倒すためにわざわざツアーをキャンセルして来てやったのよ。まだそんなこと。悪いけど、こっちはあんたに付き合ってるほど暇じゃないの。泥遊びで忙しいってわけ。頭きた。そこまで。お邪魔して悪いけど、次は私の相手をしてもらうわ、デキシーちゃん。運がないわね、あんた。私、今日は特に機嫌が悪いの。あら、ひょっとして昨日のこと怒ってるの？デートの邪魔しちゃったかしら。言ったでしょ、機嫌が悪いの。つまんないジョークはいいから、さっさと始めましょう。ふふふ、おって。
行け行け、立ちな。ふざけないでよ！あんた、わざと負けたわね！あら、デキシーちゃんの大事な体を、これ以上傷つけたくないだけよ。負け惜しみのつもり？病院に送り返してやる！おお、怖っ。でも、今日はここまで。あんまり無茶しないでね。お大事に。カウガール、やっと覚悟ができたようね。たまたまあんたに当たっただけよ。いつまでそうやって余裕かましてられるか見物だわ。ねえ、一つ聞きたいんだけど、一体私があんたに何したっての？ハイスクール時代、あんたはいつでもお姫様だった。私が血の滲むような努力をしてもどうしても叶わなかった。あんただって今や大スターじゃない。いつまでもそんなことにこだわらなくても。生まれた時から何もかも持ってたあんたには決してわからない。どんなに名声を手に入れても私は一番になれないんだ。あんたを超えるまでは。アイシャ、
行け。これで分かった。あんたの負け。いい？冗談。こんなの認めない。再戦よ。OHM で再戦。嘘。やるの？あれ。
とりあえず、今回はこの辺で勘弁してあげる。サンクス。そうしてくれると助かる。その代わり、絶対大会に優勝しな。私が倒すまで、負けたりしたら許さない。オーケー。何度でもかかってきなよ。何度でも倒してあげる。レイコ・日の本、ようやくあなたを倒す日が来たわ。私は絶対負けない。天国の母さんと約束したから。神風ローズ。そうね。母さんのリングネーム、母さんを知ってるの？もちろん。子供の頃、彼女のファイトに何度も勇気づけられたわ。今でも彼女は私のスーパースター。ありがとう。
母さんも天国で喜んでると思う。でも手加減はしない。母さんの教えだもん。望むところよ。いい試合にしましょう。神風ローズの娘ね。ナイスファイト。あなたも。でもまたいつか挑戦させてもらいます。必ず。オッケー、いつでもいらっしゃい。友情だかなんだか知らないけど、イライラするわ。おどき、お前はもうお払い箱だよ。なんてこと。私の見込んだ通り、やっぱりあなたは最高の天体だわ。ずいぶん自信があるみたいだけど、お医者さんごっこならよそでやりな。そう、つれなくしないの。アコミンの神風ローズと戦わせてあげるって言ってるのか。一生タイム。
行け。
かかってきな。行け。カムオン。行け。かかってきな。you
アイシャ。ほら、ハロー、カウガール。言ったでしょ、あんたをぶっ倒すのはこの私だって。オッケー、じゃあ礼は言わないわよ。上等。それじゃ、とりあえずこの大会の勝者は私ってことで。ちょっと待ってよ、散々負けといてばっかじゃないの。最後にリングに立ってたものが勝者なの、常識よ。もう